アルベルトロイヤルの、フロントハブの音ですけど、初別件の音が出ましたね。わかりますか？マグネットが外れちゃってますね。購入後7ヶ月。これ削ってないですけど、このマグネットが外れちゃったやつはもうちょっと怖いのでハブ交換ですね。接着が甘いんですかね。とりあえず中も全面ついてますね、接着剤は。ダメですね、これでは。